僕が、ガンマにいた3年間は全然順風満帆じゃなくて、ずっとアンダー23で3年間過ごしてきて、正直苦しい期間の方が長かったです。でもそれでも支えてくれる仲間がいて、応援してくれるサポーターの方々がいて、人生をかけて接してくれる監督やコーチがいて、そういう全ての方々に支えられてきた3年間だったなというふうに思います。23は今年でなくなります。23は当初からいらないだろうとか、23に使うお金がもったいないとか、そんなことも言われてきて、すごい自分としては悔しかったんですけど、23を3年間戦ってきた僕は思うのは、23は全然無駄じゃなくて、僕にとってのこの3年間は人生で一番の財産だったかなというふうに思います。だから僕はこの23に在籍したことに誇りを持って、この仲間たちと戦えたことに誇りを持って、コーチや森下監督さん、森下監督に教わったこの2年間、そして宮本監督やノリさんに教わった1年間を誇りに持って、来年も戦っていきたいと思います。今まで本当に熱い応援ありがとうございました。ガンバファミリー .net は野村証券梅田支店の提供でお送りいたしました。